半グアッパリーヤをやっていきたいと思います。皆さん楽譜ありますか？グアッパリーヤ、世界からの続けてですので、じゃあ、やってみましょう。とりあえず2回、日本語へ行ってナポリ語で行ってみましょう。何ぞやっていう話ですけど、なかなか日本語でこう訳ができなくて、一応ヤクザものとかそういうふうに訳されてるんですけど、ちょっとニュアンスが本当は違って、もともとスペイン語でこう美男子とかかっこいいとかいう言葉で、ナポリでこうある時期に、そういう少しこう身なりとかもきちんとしてるんだけど、こう裏社会でこういろいろ顔が利いて、で、町の人からも信頼されてて、いろいろな問題をこううまく片付けるようなこうグループがあったみたいなんですね。で、それのこのグループのトップの人の歌なんですけど、弱点があって、恋人に振られるともう全然その人の威厳がなくなってしまうというので、振られて、彼女が他の男と浮気している、それの恨みを晴らすために、歌うというそういう歌ですね。でナポリ語なので結構発音が独特なんですけど、一応振り仮名で普通にこうイタリア語っぽく読んだ、カタカナと、あと割とナポリ語ってこう「あーえー」とかつながってるとこも「けー」とか一緒に歌っちゃったりするので、
よりナポリ語っぽい発音ということでカッコで下に、もう一つの発音が書いてあります。まあ、お好きな方で歌っていただければと思うんですけど、じゃあちょっとナポリ語でもう一回いきましょうか。結構口がこうこんがらがりそうな感じなので「したてべ」から最初いきますね。どうぞ。したてべぐわりゅでまらびナポリ語はそのままタイになってる感じなので、大体の意味が日本語で取っていただければいいと思うんですけど、シェターテベ、目覚めよとかね、よくナポリ語で出てきますが、まあ、その結局仲間を気持ちを奮い立たせるような言葉ですよね。シェターテベで、このシチュエーションとしては音楽隊を連れてきてるんですね。仲間、楽器を持って子分たちがで一番のオーケストラを連れてきたって言うんですけれども、でみんなこう気持ちを奮い立たせて演奏させてる。でグアリユーネ、まあ、少年たちですね。でマラビータって、悪い人生ってそのまま単語に分けると悪い人生なんて、まあ、裏社会のみたいな感じで裏社会の少年たちを目覚めよう。ちょっとじゃあそこのフレーズだけ「したてべグアリユーネマラビータ」言ってみましょう。どうぞ。したてべグアリユーネマラビータ。次が「Caen tusse cosa sai sta serenata」トゥッセコーザって毒ですね。でアッサイの極めてたくさん、スタセレナータは、まあ、そのままですよね。その歌、この歌に僕はたくさんの毒を入れた。でまあ日本語でどう訳そうかなと、怒り、まあ、その怒りが燃えているみたいな、恨みつらみがいっぱい入ったセレナータっていうことで、怒り燃え立つセレナータ。じゃあそこ行ってみますね。どうぞ。そこで恋人の名前が出てきますね。マルガリータっていう恋人で、いいわ、いいよ、僕は、俺はですね。ナポリ語よくこう省略されてて、王が省略されてこうチョンアポストロフィーになってます。いいよ、ソンゴはソーの、イオソーノですね。で、ナムラートっていうのが、インナモラータっていうのがイタリア語の標準語なんですけど、ナポリ語こういろいろちょっとこう口ごもるかで、ンナモ、インがンナモラートになって、でそのイが省略されてまたそのチョンとかになってるんですね。イソンゴナムラーデマルガリータ。じゃあそこ歌ってみますね。どうぞ。イソンゴナムラーデマルガリータ。そう、マルガリータ。俺はマルガ
カリータの恋人だ。で、ケアフェンメナ、ケは彼女を指してます。ケはフェンメナっていうのはフェミニン、女性ですね。フェンメナ、キューベッラ、ピューベッラ、とても美しい。ダンフラシュカータ、フラシュカータっていうのがその町、村の名前かな、その彼女が出身の町、その村で一番美しい女だ。ケカフェメナキューベッラ、ダンフラシュカータ。じゃあそこどうぞ。ケフェメナキューベッラ、ダンフラシュカータ。そこまでちょっと言ってみましょうか。で、その先ちょっと転調するので、まず単調の部分。じゃあ、シタテからいきますね。どうぞ。シタテベトリューナラビタケプセコザサイサセレナイソノナムラデマルガリタカフェメナキュベラダフラシカナ。大体いいですかね。じゃあ、ちょっと皆さんだけでどうぞ。じゃあ、前奏をこう2小節「タカタッタッタッタ」を2回入れてもらいます。どうぞ。シェータテからシェータテベトリューマラビタケプセコザサイサセレナイソノナムラデマルガリそうですね。大体こう正しくは読めてるという感じ。あと多少間違えても構わないので、こうもう少し気楽にいきましょう。で、転調します。ラジョブルダトカポクンチェルディのここからこう自分の自慢みたいになってくるんですよね。で、俺はそのこう一番うまいオーケストラを、カーポっていうのは頭でトップのみたいな感じです。クンチェルティーノでコンチェルティーノオーケストラですね。オーケストラのトップ一番うまいやつらを連れてきた。ラジョプルタト、そこから一緒にどうぞ。ラジョプルタトカポクンチェルティーノポスフィテメファセテレカンタポスフィツィエ、スフィツィエが楽しむとかかな。ポスフィツィエメ、俺がファセンテレ、センテレは聞くですね。カンタ、カンタは歌う、俺が歌うのを楽しむために連れてきた。ポスフィゼメファセンテレカンタでそこどうぞ。ポスフィゼメファセンテレカンタで、そこからマッジョベブート、アッジョは、その持つの過去形なんですけど、ベブート、合わせて飲んだで過去形になりますね。マッジョベブートビッキエーレが、ワインです。ビッキエーレビッキエーレがその1杯かな、グラス1杯のビーノがワインですね。俺はグラス1杯のワインを飲んだっていうのは、イタリア人がそれを聞くと、もう血統っていうのがパッとイメージに来るんですって。ただお酒を飲んだっていうんじゃなくて、ワインを1杯の1人で飲んで、もうそこから血統に行くっていう覚悟ができたっていう意味があるんだそうです。マッチョベブトヌビキレビーノ、お酒を飲んだ。じゃあそこどうぞ。マッチョからどうぞ。マッチョベブトヌビキレビーノペ
スタノって今夜、ボリョ何々したい、トゥッセカ、今度仕返しに彼女に毒を盛りたいから、まあ、その彼女の今の恋人をと決闘してやっつけるっていう、そういう覚悟ができてるっていうことですね。じゃあペケスタノッタからどうぞ。ペケスタノッタボリョントゥッセカで、最後にもう一回シェータテベグワイオン、シェータテベ今度右側のページ、転調したところから皆さんだけで言ってみましょう。ラジョルタとですね、どうぞ。ラジョルタちょっと止めますね。そこ言いにくいですよね。ポスフィーツィオ、じゃあまず普通に標準語読みでスフィーツィオエ、スフィーツィオエで、それが言えてきてちょっとそこ入りにくいので、シュフィーツェ、シュフィーツェ、シュフィーツェ、ナポリ語っぽく、シュフィーツェ、メファセンテレカンタ、メファセンテレカンタ。もう一回ポーからいきましょう。ポ、シュフィーツェ、メファセンテレカンタ。まあ、あと練習であれですね、何回か繰り返し。じゃあ歌でポーシュフィーツメファセン、どうぞ。ポーシュフィーツメファセンテレカンタ。続けてください。歌えているので、あとは、まあ、そういうね、こうがっぱりイメージを持ってこう恐る恐る歌う感じではないので、堂々と胸張って男になりきって歌ってもらえばかなと思います。もう一回じゃあ、ナポリ語で私も一緒に行きますね。できるだけ堂々と行きましょう。間違えても大丈夫なので、じゃあ前奏入れてください。
思いっきり声出して、いきましょう。はい、じゃあ今度は、2回いきますね。日本語やってナポリ語でいきたいと思います。お願いします。次回は8月30日金曜日です。はい。